ホーム新潟のラインナップです。ゴールキーパー阿部、藤原、千葉、マイケル・ジェームズ、堀米、甲、島田、ロメロ・フランク、高木、水戸、そして谷口という11人です。サブのメンバー、ゴールキーパー藤田、遠藤、長谷川、福田、鈴木、高澤、矢村が控えます。監督はアルベルト監督です。続いてアウェー愛媛のラインナップです。ゴールキーパーが岡本、茂木、栗山、池田、高木、田中、川村、内田、そして近藤、山瀬、吉田という11人です。サブのメンバー、ゴールキーパー辻、西岡、忽那、小原、守屋、藤本、そして榎本が控えます。監督は実吉憲忠監督です。8番の川村がその前に立って、11番の近藤も今ボールを防ぎにかかりました。間を取った、15番の栗山です。さらに前に7番の谷口、そして裏に抜けて左にシュート来た。37番の水戸のシュートでした。パスですね、ここが開くんですよね、愛媛の場合はね、特にここで谷口も右に出すと見せかけて、こうファーサイドからもう一度というところです。動いた、ファーサイド、マイケル・ジェームズの前、折り返したところ、ゴール前こぼれた、押し込んだ、24番のロメロ・フランク、最後決めていきました。前半の31分、新潟先制に成功です。コーナーキックから勢いそのままに押し込んでみせました。これまず大きいボール、ファーに狙ってるんですよね。これ折り返して最後はこう詰めたんですけど、ね、チームの狙いとしてはファーに、まあ、最終的に当たったのは愛媛の選手かもしれないですけども、折り返しになったボールですけども、チームとしての新潟の狙いが出たのかなという形でしたね、はい、ファーに飛ばして折り返して詰めるというね。ボールを大切に愛媛としては攻めていきます。33番の山瀬が落ち着かせて、4番の池田ジュラと、もう一度内田です。川村か、その川村スルーをした、吉田真希と、吉田のシュート、サイドクロスバー、まだあります。ゴールキーパーから遠ざかるボールはこの20番の島田です。マイケル・ジェームズは185センチ、そして千葉も183センチありますが、ファーサイドから入ってきた、今度はニアサイド速いボールです。シュート、ミド、ゴールキーパーの岡本、イーズイタイム終わって後半も終盤戦へと入っていくという時間帯です。1点のビハインド、藤本入った、ワンタッチでその藤本抜けた、藤本合わせた、ゴールの前かき出した、かき出した、ゴールインはありませんでした、ね、はい、このワンタッチ効きましたよね。でちらっとキーパーを見て藤本も最後浮かしましたけども、はい、受ける前に見てるんですよね。千葉もね、最後までよくキーパーの背後をカバーしましたね、はい、千葉もマイケルも戻ってますね。このプレーの前、何度かセンターバック嫌な奪われ方はしたがりませんが、41番の森谷、前線が17番の榎本、そして10番の藤本です。さあ藤本上がってきた、ファーサイド来た、大原だ、大原のシュート切り返した、大原のシュート、左足のシュートはクロスバーの上を通過していきました。ニアで引っかかり続けているのが気になるところですけどね、クロスが。やはりそのニアサイドですが、合わせた、ゴール前それた、バウンドがそれていきました。10番の藤本、少し足にヒットしなかったかなというところでしたね、はい、狙いは伝わってくるようなシュートでした、はい、前からのプレッシャー、新潟奪い切って、矢村抜ける、中には鈴木が合っている、その鈴木か、倒れるか、上は吹かれました、お、うん、上が吹かれて PK になりました。うまくボール守りましたね、鈴木が。それを耐えきれず、我慢できずにこう足を出した、愛媛の守備が足を出したということでしょうか。ゴール前、鈴木が倒れました、そして PK を獲得。ここですね、スライディング来る相手選手の守屋の前、決めていきました、追加点は新潟です。アディショナルタイムに入りました、91分、鈴木今シーズン8点目、5試合ぶりのゴールになりました。サポーターにエンブレムを、その存在感を示しました。
流し込んでいきました今のシーンです。これね、あの助走のタイミングを少し落としてタイミングずらしましたよね、はい、ゴールキーパーの岡本です。さあ急げ愛媛です。残すは30秒になりました。切り返しから素晴らしいシュートを放った大原、前線に手を挙げる選手がいます。4番の池田がそのまま前線に残る、うん、それを生かしたいですよね、こういう斜めの横、はい、もしくは斜めの角度からこう入れて、さあ池田落としたボールを回収して、回収した池田、前を向いた池田の左足がシュート、ゴールキーパー正面です。今理想的な形ではありましたよね、愛媛の攻撃は、はい、そして今のシュートを持って試合終了のホイッスルです。新潟は1ヶ月ぶり6試合ぶりの白星がようやく輝きます。ここからのアウェー2連戦、そしてホームでの最終戦、走り抜く決意の勝ち点3です。走り抜いた自分たちの時間も作った愛媛、ただ終盤の追加点に泣きました。